チェックリストをメモにしておいて。これ誰か分からんでしょ。分からんからいいんじゃん。そうだな、それだな。風速ゼロです。なんだかなんか説明してくれる。まあ、動画撮りましょうか。いいよ。いいですか。では離陸しますよ。お願いします。お願いします。60。お、で、結構抜かれた。データ収集を完了しました。基地に戻ります。さっきのぐるぐる回ってるところに。高度下げてきます。着陸しますよ。垂直飛行に交代。